ンシェルジュの毛利です。本日も美容の藤田さんにお手伝いいただきます。お願いします。お願いします。本日は前回の髪型のアレンジバージョンをご紹介させていただきます。ではこちらです。じゃじゃん。はい、なんとすごく華やかになってますが、はい、藤田さん今日はどんな感じに仕上げていただきましたでしょうか。髪型は一緒なんですけど、はいはい、春をテーマにちょっと春っぽいお色味のお花をつけてみました、はい、これ生のお花です。あ、すごいですね。ガーベラとかも春のお花の代表ですね、はい、あ、はい、いいですね。全体的に淡い色でつけてるので、はい、まあ、白のドレスにも映えますし、うん、カラードレスでも全然、はい、素敵にまとまるかなと思います。合いそうですね。でもお花もちょっと中輪のお花とかちょっと大きめのお花も小花も混ぜてるので、すごいインパクトも、はい、出ますね。一種類じゃないんですね、はい、そうなんです。たくさんお色味使って、はい、つけました。ありがとうございます。先ほどまだ飾りがついてない動画もご紹介させていただきましたが、やっぱりつけるとすごい華やかになりますよね。そうですね。やっぱ生のお花を頭につけるっていうのは、うん、もう一生に一度二度あるかぐらいなので。そうですね、確かに、はい、成果はすごい綺麗ですし、やっぱ増加に比べておすすめです、うん、ありがとうございます。でこちら あのヘアパーツ成果のものは当館でご用意させていただいておりますので、新婦様のお気に入りのお花、ぜひフラワーコーディネーターにご相談ください、はい、また髪型のご相談は美容スタッフにお申し付けください。他にも動画上げておりますので、ぜひご覧ください。それではありがとうございました。ありがとうございました。